ポケットモンスターシリーズには数々の古代遺跡が存在する。その中で第5世代ブラックホワイトシリーズに登場する最大の謎、それが海底遺跡の暗号です。古代遺跡とは古き時代に建造された建造物、洞窟や塔から古代都市まで規模は様々だが、共通して言えることは高度な文明があったことを匂わす記述があること。はい、オンジャスどうもサオでございます。もう8月ですね。3ヶ月経ったら11月って考えるともう冬なんじゃないかなって思い始めているんですけれども、かなり早漏なのかもしれません。今回お話ししたい内容がですね、ゲームの中でもでっかめな暗号が入れられている古代遺跡の謎に迫っていきたいと思います。そしてその古代遺跡というのがポケットモンスターブラックホワイトに登場する海底遺跡というものです。海底遺跡には謎の暗号が多く散りばめられているので、そんな話をしていきたいと思います。海底に進んだ古代遺跡。主人公は超古代文明の謎に迫るべく、一種地方の海底に進んだ遺跡を調査することになります。文字通り遺跡は海底深くに沈んでおり、潜らないといけないためダイビングという技が必要になります。そしてその海底遺跡にはこんな文字があります。これがポケモンでいう古代文字だそうです。海底遺跡の中の壁には謎の古代文字が刻まれており、それがいくつも点在するという形になっています。そして公式サイトによるとですね、これは宝を記す暗号となっているらしいです。ある程度解読はゲーム内でできるんですけれども、先ほどの文字はこういう風に変換できるらしいんですが、まあこう変換したところで全く謎なんですね。そしてゲームの設定上ですね、遺跡の内部が複雑になっていて、時折強力な水流によって水上へと押し戻されてしまうっていうシステムがあるので、まあそもそもここは暗号の解析も難しく、調査も短期間で行わなきゃいけない場所として設定されています。なぜこんな設定がされているかっていうと、もう答えは一つ、簡単で超古代文明の存在を隠そうとする古代人の仕掛けなんではないでしょうかということになっています。ではその高い技術はどこからもたらされたのだろうか、未来から来たのではないかみたいなことが書かれてます。まあ大パーツみたいなものを示唆するような文章があったりしますね。まあ、ここまでが概要なんですけど、皆さんもついてこれているでしょうか。で、先ほど話したですね、宝を示す暗号となっているっていうのが公式の見解です。実際のところこの暗号どうなっているんでしょうか。なんと私天才なので、この海底に沈んだ古代遺跡の暗号文字、解読することに成功しました。いやいや。まあ、このツールで調べてたら出てきました。すいません。で、こっからちょっと面白いんですけれども、公式の回答と実際に暗号を解いた回答、ここが合ってるのかって結構興味深くありません？では実際に海底遺跡の暗号を見ていきましょう。では手順に従って暗号を見ていきます。まず、この古代文字の暗号、ルビーサファイアで登場した点字のようなもの、そしてアンノンのような文字ではなく、中国の甲骨文字のようなものが書かれてます。まあ、象形文字だったりします。まあ、この暗号、任天堂が子供を見放した瞬間とも言われてます。そして、有志の掲示板によって、野生の考古学者がですね、このように解読することに成功しました。まず、1階の甲骨文字をアルファベットに直すことに成功してるんですね。これすごくないですか？ということで、1階の文字を見てみましょう。こちらです。テスプエクソジェプ。もうこれ日本語じゃねえぞ。まあそれは日本語じゃないんだけど、まあ英語でもないっていうね。まあアルファベットの羅列になってます。それでは2階を見ていきましょう。これもダメですね。3階。4階。これは解読できてるのか？これが実際に解読できてるんです。なんで僕が1回、2回、3回って言ったのかっていう話ですね。このアルファベットの羅列の解読方法は、まずオリジナル文章をアルファベットに変換する。象形文字からアルファベットに変換しました。そしてその変換した文字、これを逆向きに並び替えるそうです。そして1回にある文字は1文字ずらす。2回にある文字は2文字ずらす。という風に変換していきます。
そしてなんかもう一個注目されてるのがね、あの 1,2,3 の方法をノーヒントで発見するっていうのもなんか書いてありますね。これやばいっすね。これよく見つけるよな。でもこういうのって結構ね、シケイダーとかね、あの海外のなんかハッカー集団とか、まあ、クラッカーなのかハッカーなのかわかんないですけど、そういう人たちがやってたりするんでね、まあ、こういうの割とノーヒントではないけどノーヒントだったりするんですかね。1回の文字は1回ずらします、アルファベット順に。なのでちょっと紛らわしいんですけれども、 B だった場合 A に1回変えます。回数分若いアルファベットに回数分変えるんですね。すると文字が出てきます。それでは1回の文字もう一度見ていきましょう。こちらですね。こちらを1回ずらすと Listen to King's words Primes lead to truth King is brave King never loses hope みたいな感じで英語が出てきましたね。さあこれを日本語に訳していきましょう。王の言葉を聞け、素数は真実へとつながる。王は勇敢だ。王は決して希望を失わない。王は愛情に満ちている。王には夢がある。王は冒険心を持つ。王は全てを受け入れる。王は2番目の角を曲がる。王は3番目の角を曲がる。王は5番目の角を曲がる。王は7番目の角を曲がる。王の精神を持て。王を称えよ。王の光は輝く。王は彼の家来を動かす。王は慈愛を持って行動する。王は憎しみと戦った。王は決して迷わない。勇敢なる王であれ。なんかかっこよくて鳥肌立ちません？続いて2回見ていきましょう。ずらします。2回分です。Life is gratitude. Eating is receiving life.はい、まあ、こんな感じで書かれてますね。英語じゃなくて日本語いきましょう。命は感謝である。食事は命を受け取ることである。正しいか悪いかが全てではない。野蛮であってはならない。粗末にしてはならない。全ては平等に尊い。戦いは何も生まない。無限の悲しみを生むだけ。王に理解を示すならばここで光を放てっていうところで、まあ、ここフラッシュのことだよね。なんで一応この暗号文にも遺跡を進む方法が書いてあったっていうのがここでわかります。なので先ほどの2番目3番目5番目7番目はこれは遺跡を進む方法だったってわけですね。では3回見ていきましょう。はい、3回分変換します。 King talks to all begins、まあ、こんな感じで書かれてて、王は全ての存在と話す。王は生きとし生けるもの全てと会話する力を持つ。王は未来を読み、民を大津波から守った。王はすべての希望であり、すべての理想である。愛する心と愛する力を持て。同意するなら力を振るえ。で、ここで使うべき技が怪力なんですね。なんでここにも力を振るえで怪力だったってことなんだけど。まあまあまあ、これわかりにくい。これ解けたところで怪力使うんかってなるみたいなね。それでは4回も見ていきましょう。King's defeated alone. ここから伏せ字が登場します。王はたった一人でを倒したはすぐに王の味方になった。王はを生き物と呼んだ。王は希望であり未来そのものだ。偉大なる王を称える。何が入るんでしょうか。一応文字の数は分かっててですね、5個目のハテナに関しては有力な説があって、王といえばハルモニアなんですね。で、このハルモニア何なのかっていうと、まあ、N の開発段階での本名ナチュラルハルモニアグロピウス、まあ、結局のところこの暗号文、まあ、何を意図したものなのかっていうのは分かってません。ちなみにこの暗号を解くことで入手できるのが古代の王冠になってます。これがまあ宝だったってわけなんですけれども、ははって感じだね。っていうところで、まあ、妄想がはかどるよみたいなコンテンツになってました。いやー、壮大だったね。多分この動画を撮ろうと思ってなかったら、これ解読されてること知らなかったんでね、これめちゃめちゃ面白いなって思いましたが、まあ、なんか対価も少ないような気がしますね。これを見たところで特によくわからないっていうところは、まあ否めないのかなって思います。皆さんどう感じたでしょうか？よろしければコメント、高評価よろしくお願いします。チャンネル登録してくれれば次回の動画が上がります。グッズはね、T シャツセール中らしいんで、ぜひ買ってみてください。それではエンディングどうぞ。